WithYou大阪は大阪住吉区で今月20日から運営を始める性犯罪・性暴力の被害者のための支援センターです。大阪府ではこれまで NPO 法人が松原市の民間病院で支援事業を行ってきましたが、医師や運営資金の確保が難しくなっていました。今年度からは府の委託事業となり、活動の拠点をWithYou大阪に移すことになりました。施設にはシャワー室が設置されているほか、性感染症の検査も受けられるということです。24時間体制で相談を受け付け、府内40の医療機関と連携し、支援に幅広く対応していくとしています。